をたどります。この番組はキャノンの提供でお送りします。橋の上、海風を感じれば韓国最大の港湾都市釜山に着いた。ここは古来朝鮮半島との交易の港。港沿いの道を行けば江戸時代ソウルから釜山を経てさまざまな文物を日本へもたらした外交使節団朝鮮通信使の壁画が交流の歴史を物語る。